なんかね、久しぶりに来ましたね、ボイドール。マジで1年ぶりレベルじゃない。本当に久しぶりでちょっと嬉しいんですけど、ボイドール使っていきたいと思います。まあ内容は微々たるものなんですけど、まあ HS といえばね、範囲を広くしろとか、まあいろいろあると思うんですけど、格殺にしろとか、まあその中でもなんか微妙なね、防御アップっていう内容なんですけど、まあただその平成にとっては結構いい調整かなって思って、まあないよりあった方がマシなんで、僕はね全然いいかなって思います。まあもちろん範囲がね広くなった方が、まあ、強いのは確かなんですけど、まあ贅沢言ってらんないし、まあ、あんま強くなって下方されてもしょうがないしね、このぐらいで僕はいいと思ってるんで、まあ、ボイド使うなら PL でよくねみたいな、まあ、感じで、まあ、言われるぐらいの方が、まあ、嬉しいんで、まあ、使えても減るしね。フルエルダー、ナイス、でかすぎなんだけど。味方強、あ味方強、えらで41はもうこれ確定だね。さあこれで5-0できるかっていうところなんだけど、まあ、今回デッキいろいろ使っていきたいと思います。あ5-0しちゃった、ナイス、でかいいね。まあ、次はまたね、別のデッキでやっていきたいと思います。いやマジでうまかった、ちゃんとねついてきてくれてだいぶ助かりましたね。はい、2戦目は、まあ、普通にカチコチボイドでやっていきたいと思います。 HS 吐けないと意味ないんで、吐きたいんですけどタイミングあるかな、ちゃんと貯めたいよね。ボイドはもともと防御高いから、まあ、かなり硬くはなると思うけど、合図か、まあ、触っても大丈夫かなこれ。勇気は無理、勇気は無理、勇気レンジね、はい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 。いやーしんどそうだね味方も。広がってないか、まあ、取れるけどバッケとかあるかな、ないか、オッケーオッケーオッケー。次シャドウかな、えまた5-0しちゃったんだけど、なにこれなにこれなにこれ困るんですけどねえマジで。いやー次ね、次こそね、尺足んないわ2回連続5-0は、まあ、次こそね頑張っていきたいですね。めちゃめちゃモノクマ率高いけどやばくない、まあ、やっとねなんか5-0をしにくそうなステージ来たんで頑張っていきたいですね。まあ、これ上かな、まあ、次キルボイでやっていくんですけど、まあなんか耐久寄りで新赤かのするかキル寄りでいくかちょっと迷って、まあ、キルでいいかなってやってみました。上来る、いやモノクマ耐えてくんねえかな、無理か、いやー無理か、あー触っちゃってごめんね。あー回復あんのか、よかったよかった。 HS 貯めたいねこれ、グスが HS きついし重いから、まあちゃんとそれで合わせれるようにしたいのと、多分モノクマ多分勝てないと思うんだよね。降りるか、はい弱点、この弱点振るか、熱いカバー行きたい、ナイス、でかでか、強っ、赤テル吐いたから多分上がってないよね。マジ勇気とかはあるのかな、まあ、とりあえず触れるから上は安定。てかなんか今日めっちゃ味方強い、ボイドの謎の味方にバフが入る。裏かな、裏か下か、これしばくか、
はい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 、ナイス。強すぎ、キルボーイ強くね、意外と。あーこれやばいな、上逃げよう。頑張って時間稼いでねやっていきたいですね。まあ、足さん権力だからだいぶ火力はあるしね。これは逃げます、知れません。で味方とバトンタッチと。やばすぎなんだけど、はえー、ごめんごめんごめん。まあただ勇気も若手でも入ったから大丈夫でしょうと。いやー今の合わせたかったな。え、いい笑うたー、裏見るか。はい、ロックこれはちょっとダッシュどんぐらい出んだ、まあ、せんか、わかんねえんだこれ。やばい、これもう一戦いけます。ちょっともう一戦いかないと本当にやばそうなんで、まあ宿命にボイドかな、宿命にボイドでもう一戦やっていきたいと思います。 HS を吐く場面がないと。もうちょっとね、あの攻められないといけないんで数こなしていきたい。はい、今度こそ最後にマジキテルですね、宿命にボイドやっていきます。 HS たまるかな。まあ4点目5点目は多分いけないと思うし、まあ最初 C 行くんで多分大丈夫かと思うんですけど、まあそんな目に見えてわかる情報でもないからいいんだけどね、うん、バグどう、なんかバグとそんな変わってないらしいですね。まだ触ってないけど、なんか Twitter とか見てる感じだと全然変わってなくてくっさーみたいな聞くけどね。まあ初動はCと。いやーこれ触って死ぬ。あら、お礼に宮貫が来てしまった。ああナイスすぎ、やばい、モードが上がってたんか。これにしよう、これでかい。でまだ高ついてないからユニード吐かない。ワキオッケー、でかすぎる、ナイス味方。で毒ある、毒吐いたからもう大丈夫。これそうだね、裏貯めてもらうか。ここはもう C で貯まるんで、でバグドが触ると。偉すぎだろグスフ、優しい。これがモテる男グスフ。でこれ一回攻めてくるな、ステリア溜まってる。で俺もうちょっと溜まるからちょっと待ってほしいな。でも共演あるだろうから耐えれるはず。いや弱点痛すぎ、ごめん一旦引きだな。マジか、めっちゃ痛いんだけどあれ。え、ワンチャン、ドアドー、イデア、一旦俺走るか。多分起点はグスが周囲で作ってくれるから、俺がいちいち脇や待つ必要もないし、多分これで人数より作れるから、まあ、その間にユニドも入れれるし頑張ってほしいですね。でここに毒、オッケーオッケーオッケー、1、2、3、4。はい、やれる、よし来た。いやマジか、これ勇気食らうかな。 HS 入って、
いや吐かせるだけだな。防御上がったけどダメでしたと。いやーどんまい。まあこれしょうがないね。多分戻ってもできること少なかったし、一人連れてたらでかいしで、まあ攻め方的には合ってると思うから、火力が足りなかったと。相手硬いしね、まあ、そんな感じで、まあ、HS うまく使えたかと言われればそうでもないんですけど、まあ、とりあえずボイドール、まあ、全然強いんでね、まあこのままでも良かったかなって思います。まあ情報はもちろん嬉しいんで、まあ、ぶっ壊れない程度に、まあ、これからもほどほどに調整してくれたらいいかなって思いましたね。では皆さん、さよなら。